されてんじゃないかなっていうことで、もう一組こちらのアーティストをご覧いただきます。ウィンズダンス、出たウィンズ。ファンタジーをご覧いただきました。超かっこいいじゃん、これ。めちゃめちゃかっこいいんですよ。で、まあもちろん歌の技術もダンスの技術もそうなんですけど、彼らってやっぱりそのアルバムとか聞くとその音楽にもすごく振り幅多いし、で僕はそのやっぱ技術を高めたりもね、さっきもあったけど、様式美を極めるみたいなところの、いわゆるそれってファンタジーじゃん、そこのアーティストってさっきのボケツッコミ論で言ったら ボケ側ですよ。あまりにかっこいいすぎて笑っちゃうみたいな、なんかそういう存在にこれからウィンズとかなっていくんじゃないかなとか。面白いね、それはいいかもしれない。かなりやっぱ洋楽志向強いし、ウィンズから洋楽聴く人増えるんじゃないかなとか、なんかそれぐらいの技術持ってる気がするんですよね。逆に酒井優君とかでも聞いてみたいな。ああ、彼がどういう人形するかね。そう、マキト君あんま知らなかったし、ウィンズ。いや、最近はちょっと追えてなかったからね。絶対アルバムで、あの聞いてください。新曲もチェックしててください。でもさ、マックスとか彼らにしてもそうだけど、同じとこでしょ。芸能のレベル上げた人たちじゃないですか。そう、90年代に技術をね、見る芸能、見せる芸能としてすごく発達して、それがまたちょっと寝かした後にすごいまたアップデートするってことですよね。そう、だからもう今、結構すごいレベルまで行ってます。ライブ見たいですよね。なるほど。さあ、ということでございまして、 CM の後は中高生に大人気のケミオが登場だ。ケミオ